Tips and テクニック。こんにちは。今回は2022年9月から提供が開始された Windows 11 2022アップデートのうち、スマートフォンとの連携に関するおすすめ機能をご紹介します。ではまず1つ目の機能からです。スマートフォン連携アプリは、Windows PC と Android デバイスを連携させるためのツールです。以前はスマホ同期アプリという名前で利用されておりまして、今回のアップデートで名称やインターフェースが変更されました。利用方法をご紹介します。まずは Windows のツールバーの検索からスマートフォン連携というアプリを起動します。開始ボタンをクリックして画面に表示される指示に従って作業を進めましょう。Windows でサインインをしていない場合は Microsoft アカウントでサインインをするよう求められますので、サインインを実行してください。次にデバイスのペアリングです。Android スマートフォンで www.aka.ms/yourpc と検索するか、Play Store で Windows にリンクと検索して、Windows にリンクというアプリをインストールしましょう。インストールが完了したらアプリを起動し、はじめにを押してから、スマートフォンと PC をリンクするのボタンをタップします。ここまでの操作がスマートフォン側で完了したら、PC 画面の Windows にリンクアプリの準備ができましたにチェックを入れてペアリングを実行します。今回は QR コードを利用します。PC 画面に生成された QR コードが表示されますので、スマートフォンの続行ボタンをタップしてからカメラで QR コードを読み取りましょう。読み取りが完了したらペアリング完了です。ペアリングが完了すると、パソコンからスマートフォンの写真にアクセスをしたり、スマートフォンにかかってきた着信をパソコンで受けたり、連絡先を検索して発信したり、ショートメッセージのやり取りをすることが可能になります。また、スマートフォンの通知をパソコンで参照することも可能です。スマートフォンの設定を開くのボタンをクリックすると、スマートフォンにメッセージが表示されますので、開くをタップし、通知へのアクセスの画面で Windows にリンクの項目をオンにして最後に許可をタップしましょう。するとパソコン画面上にスマートフォンが受信した通知が表示されるようになります。ちなみにスマートフォンの通知設定をパソコンから変更することも可能です。普段パソコンメインで作業をしているとついついスマートフォンの通知に気づきにくくなることがありますが、スマートフォン連携アプリを使えば着信やメッセージにより早く気づき対応することができますし、スマートフォンの写真へのアクセスもとても簡単にできるようになりますので、ぜひご利用ください。なお、スマートフォン連携アプリをご利用いただくにあたって、デバイスのバージョンや Wi-Fi についての留意事項がございます。事前にこちらの項目をご確認ください。それでは次に進みます。Amazon アプリストアで提供される Android アプリに Windows 11のデバイスからアクセスすることができるようになりました。利用方法は、まず Microsoft Store で Amazon アプリストアを検索し、インストールボタンをクリックします。すると、セットアップのための画面が表示されますので、画面の指示に従って操作を進めていきましょう。ダウンロード後、パソコンを再起動してセットアップ完了です。Amazon アプリストアを起動すると、まずは Amazon アカウントへのサインインが求められますので、ご自身のアカウントでサインインをしてください。サインインができたら準備は完了です。あとはお好きなアプリをゲットしましょう。例えば、日々の経済ニュースを欠かさずチェックしているという方は、日経電子版のアプリを入手して、パソコンで作業をしているちょっとした合間にアプリを立ち上げて、気になる記事をすぐにチェックすることができます。その他にも様々なアプリが用意されていますので、Windows 向け Amazon アプリストア、ぜひご利用ください。それでは最後に、フォトアプリの iCloud 連携についてご紹介します。Microsoft Store から iCloud for Windows をインストールするだけで、iPhone で撮った写真が自動的にフォトアプリに表示されるようになります。iCloud for Windows の入手ボタンをクリックし、ダウンロード完了後、アプリを開くと、まず、Apple ID でのサインインが求められます。サインインをすると、同期したいデータを選択する画面が開かれます。フォトアプリを連携するには、ここで写真を選択し、適用ボタンをクリックします。
はい、適用できたようなので、フォトアプリを開いて確認してみます。画面左のフォルダを見てみると、一番上に iCloud 写真のフォルダが追加されていることがわかりますね。フォルダの中身を見てみると、確かに私が iPhone で撮影した写真や動画を PC 上で参照することができます。また、参照するだけではなく、例えばこの夜景の写真をフォトアプリの編集機能を使って、色合いを変えたり、ペンツールを使って書き込みを加えて保存することができます。パソコンは Windows だけれど、スマートフォンは iPhone を使っている。そして写真の整理や動画の編集をスマートフォンではなくパソコンで行いたいという方は、ぜひ iCloud for Windows をインストールしてデータを同期してみてください。はい、ということで今回はパソコンとスマートフォンの連携に関するおすすめ機能をご紹介してきました。これらの機能を活用することで、これまでよりもさらにシームレスな働き方を実現することができますので、ぜひご利用ください。それでは今回の動画はここまでです。最後までご視聴くださりありがとうございました。失礼します。